私好きな子いるんだけど。誰よ、言ってごらん。あの子なんだけど。ああ、あいつね。何か知ってる？情報いっぱい知ってるよ。ちょっと気になる。いろいろ聞かせて。傷つかない？多分大丈じゃあ言うね。あいつトイレするときペットシーツの端っこでして床に水たまりできているのに、だね、ポッポちゃん。なぜかドヤ顔。